はい、皆さんおはこんばんちは、アポロンです。今回もカーノネス3プレイしていきます。はい、今回はですね、もうクリアしたんですけどね、意外にこのゲーム人気あるということで、はい、いや結構ね、僕の動画見てくれてる人わかると思うんですけど、うぞうむぞうの動画も多いんですけど、意外にこの川の主釣りが人気あるということで、もうちょっと撮っていこうかなと思います。それで今回はですね、雷魚っていうのを釣りたいんですけど、この川の主釣りで、大きな針を使う魚ですね、それがウナギと、あと鯉ですね、それと、川の主で、あと雷魚がいるんですよ。それでだから4種類かな、その雷魚だけは別にストーリーも関係なかったんで釣らなかったんですけど、今回はその雷魚を釣っていきたいと思います。でこれ家ですね、妹元気になってるありがとうお兄ちゃん、それだけか踊ってたのに妹踊ってるな妹が元気になりすぎだろいきなり。それでじゃあもう移動していきたいと思います。最後の村なんでね、雷魚がいるの。はい、ですね、もうここが多分ポイントだと思いますね。今から釣り具を調整して。で、カエルですね、今回は。ちょっと話聞こうか。なんて言ってるんだろう。おー。大物が潜んでる。お、これか。あ、結構難しいな、この。なんて言うんだろう、波がないところは結構難しいんですよね。あ、ミスった。流れてくれると楽なんですけど、こういう風に。止まってしまうとね、魚が食いついてくるの待つしかないんでね。奥がいいかな。あ、違うか、一列違うか。こうやって、あ、くそ、ミスったな。あ、来てくれるってことは、うわあ、ミスった。さすが雷魚、難しいな、釣る場所が明らか。なんか多分雷魚の方が主らしいんじゃないかっていう気もしてきてるんですよね、今。主があれだったんで、ミスりまくってるな。とても主を釣ったようには思えないぐらいの。お、これはいい。よし、来た。お、これ雷魚。お、こいつの方が主っぽくないか。うわ、すげえパワーだ。え、おお、止まってくれた。これが雷魚か。本当にこんなのなのかな。こんな形なのかな。それともなんか伝説の魚なのかな。意外に釣るの簡単だな。ちょっと難しくあってほしいんですけど、2分ぐらい動画になりそうだけど。お、これが雷魚か、76センチ。おおおおおお。てかこの釣った音楽も初めて聞いたかも、全部。はい、これで雷魚釣れましたね。ということで、今回の動画はこれで終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。今回の動画面白いと思った方は、高評価とチャンネル登録、あと動画説明欄にある Twitter のフォローなども、本当にやる気につながっておりますので、よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。